にちは。今回は早々のフリーレン第37話への視聴者の反応をご紹介します。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。みんなの解釈や考察を知るとアニメ視聴の楽しみが増えると思いますので、ぜひ最後までお楽しみください。ヒンメルはみんな知ってるのに、なんでフリーレンは誰も覚えてないの？エルフで見た目変わらなくてとかまで知ってるかどうか。ヒンメルはたくさん像があるけど、フリーレンやアイゼン、ハイターは像がないんだろう。ヒンメルの従者たちという感じなんじゃないか。バンドだってボーカル以外の顔知らないだろ。正体分かった上でジジイ偉そうだな。偉い人と分かった途端態度が変わるやつより信用できる。いい話だな。フリーレンがヒンメルと死に別れる前に今の心境を持てていて、ヒンメルに告白されていたらこう思ってたりしたんだろうか。未だにアーニャとフリーレンの中の人が同じということが信じられない。おまけに大の大冒険のリメイク版でバランの息子役もやってる。早速早口言葉を噛まずにいられる魔法。クソみたいな魔導書が役に立った。声優、それ欲しい。この小舟でこの時間で渡れる程度の湖なら十分飛んで渡れたのでは。今なら初音ミクの消失歌えるか。フェルも触手につかまれ。なんだこの回、触手会じゃったか。防御力高いな。やっぱり早口言葉は便利だな。フリーレンも大概丈夫だな。何したって死にそうにない。散々ミミックに噛まれてるしな。オチが素晴らしかった。なんでこの話でオチが笑えるんだ。どんなオチだよ。クラーケン、触手、薄い本の題材に使えってことか。本作品は作者の意向で18金同人誌の販売配布をお断りしています。伏線しっかり回収。この状況で終わりやがった。長編よりこれぐらいの方が好きだな。こういう話がもっと多いと思ってた。淡水なのに海水の魔物って浸透圧で死ぬぞ。日本のファンタジー、海水と淡水の違いが曖昧、あると思います。早口魔法を使ってる場合か。違う魔法を使えば助かるのに。この世界って人類が生きていくのにハードすぎじゃない？魔物と魔族が強すぎる。オチがおもろかった。いい話だと思ってたらなんで落とすんだよ。フリーレンって全然自分では対峙してないような。フリーレンって派手な戦闘がない方が面白い気がする。クラーケンがいる川をよく渡ろうと思ったな。もう来週終わっちゃうのか寂しいな。レッド次がこのクールの最終回みたいなんだが、なんか話の途中で終了。黄金鏡編の入り口までということならちょうどいい。一回には構成はありがてえな。フリーレンこれで良いんだよ。普通の日常で終わった。いよいよ来週で終わりか。あっという間だったな。頑丈さは今週も健在。竜に頭かじられては草。あとアイゼン小指バケモンかよ。シュタルクは何度も視線を越えてアイゼンの領域に近づいたな。まさかドラゴンの群れに突っ込んで耐えきるとは。シュタルク様ってやっぱり化け物なのでしょうか。もう竜殺しのシュタルクって名乗っちゃえよ。シュタルクも普通に化け物だな。あんだけ酒を飲みまくって長生きしたメガネも化け物だな。普通に内臓いかれる。さすがはシュタルク。ドラゴンに頭噛まれて血がダラダラでも普通に動ける。アイゼンは頭噛まれても平気って言ってたけど、もしかしてシュタルクの一族ってドワーフの血が入ってるんじゃ。アイゼンに鍛えられた賜物や。万葉商事から育てられてるしな。頑丈になるドワーフの飛躍とか食材食わされてきたかもしれん。早口言葉の魔導書、早速役に立ったな。実際に長い魔法詠唱でも噛まずに高速詠唱できて役に立ちそうだよ。無詠唱が当たり前の時代に。クラーケンになすがままでもめっちゃ早口でくさ。アナウンサー試験には役に立ちそうな魔導書だな。なんであんな村に早口言葉の魔法があるんだよ。魔導書って誰が書いてるの？古代エルフが書いてるってまずい酒会であったぞ。いろんなつまんない魔法を膨大に作ったんだな。タコの触手プレイか。今回は触手プレイババアですね。アニオリなのかクラーケン。なんかアニオリ多いしサービスカット、アクションって感じ。フリーレンは安心してキッズが見れる。2期のフリーレンはアニオリ部分の基本原作補完になっていて、
しかもそれがファンとして見たかった映像になっているので本当に素晴らしい。相変わらずどうでもいいところに手を抜かない細やかな作画で感心するわ。フリーレンが顔を振った時にちゃんと耳飾りが遅れて揺れるのが好き。シュタルク同じ部屋で寝起きしてるの。シュタルク様は性欲がないのですか？どうして若い男女が何ヶ月も暇を持て余してて何の進展もしてないんです？エルフがいるから。おばあちゃんちょっとは気を利かせてやって。フリーレンたちの旅って足止めの期間の方が長くない？越冬で半年近く動けなかったり。すごいペースで年を取っていく。文句と山小屋で越冬した時に比べればかなりマシでは。今日は前期のようなフリーレンらしい雰囲気で今期で一番良かった。わかる。抑えめな演出で良かった。特にラストシーンはバトルを見せずにギャグで終わらせたところとか。ちょっとだけ流れたヒンメル視点の回想が泣ける。あれはやばい。エンディングのヒンメルが書いてるの手記だったのか。もうヒンメルが出るだけで了解に見えるじゃない。この辺の話まで見てから1話のフリーレンの涙を見ると味わい深い。ヒンメルは超有名人だけど、随行3人は知る人ぞ知る程度の知名度なんだね。久しぶりに電剣が出てきたけどあれで終わりなんかい。電剣何のために出てきたんだ？伏線多分来週に少しわかる。電剣の帰郷チラ見せしてるやん。やっぱ黄金鏡までやるのけ。いつかは絶対にやるだろうけど、それがいつかはわからない。来週で最終回か。黄金鏡の伏線出しといてじゃあ続きはいつか。勘弁してくれよ。電剣と黄金鏡の名前出したから、そこまでやるかと一瞬思ったけど無理よね。導入だけやって続きは次シーズンね。かと思った。まさにそのためのこの2期だと思うぞ。バスルも黄金鏡に据えて挑戦した様子なので、きっとあるであろう3期が楽しみである。次のシーズンの伏線チラチラだから。マハトも出した視点すらしたら次またフリーレンだろう。次は夏になるのかな。劇場版という噂もあるが、連続2クールの予定がクオリティアップのため1クールになったという噂もあるので、それならば2年は待たずに済むかもしれない。黄金鏡のマハト編、原作第9巻10巻11巻。テレビアニメでやる場所は1クール丸ごとくらい。今年の10月からやるのか来年の1月からやるのか、映画でやるのかは来週わかると思う。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのご感想や注目ポイント、考察などありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。